こんにちは、成田工務店です。札幌市内、札幌市近郊で網戸の張り替え、修理、交換、新設のご相談やお悩みがあればぜひご連絡ください。引き違い網戸はもちろん、フロール網戸、横引きのスライド網戸、プリーツ網戸、玄関用網戸などなどいろいろな網戸に対応しております。レールがない窓にも網戸の取り付けも可能ですので、ぜひよろしくお願いします。概要欄と説明欄に連絡先載っています。ご覧いただきありがとうございました。次回の放送まで See you next time。成田 TV